そしていよいよコート A では女子の決勝が行われますが、黎明同士の対戦になりましたね。この身内同士の熱い戦いが、そうですね、黎明高校の残ったのはどこのチームになるんでしょうか、まあ、白いユニフォームと青のユニフォームの黎明ということになります。これは手の内を知ってる者同士っていうのはちょっとやっぱやりづらい部分があるかもしれないですね。そうですね、はい、ただ黎明の白のチームには4人目の選手がいるんですが、そうですね、青のチームは3人でずっとコート出ずっぱりでここまで勝ち上がってきたようですね。でこの4試合目になるんですかね、はいはい、頑張ってほしいですね。ちょっと足を動かしてちょっときついですけどね、あと1試合なんで、はい、やりきってほしいですね。女子の決勝です。まあ、これに勝ちますと西日本大会に出場することができます。そうですね、はい、青のユニフォームと白のユニフォームの黎明の対戦になります。白、いきなり勝ったんですよね。いきなり決まりました。決めてきました。バーニングですね。あのノーチェージエリアのところはディフェンスをしてはいけないというルールがあるので、そこでちょっと減少してしまったということで今警告が入りましたね。はい、まずは黎明、白が決めてきました。さあこれもいいドライブですね。カのシュートです。黎明1が白いユニフォーム、黎明3が青いユニフォームです。黎明も加工もそれぞれ今回は3チームずつがこの次々に出てきましたが、黎明1と黎明3が決勝で戦うということになりました。お互い手の内を知り尽くした者同士の戦い、はい、なかなかやりづらいところもあると思いますが、そして黎明3は3人で戦ってきて、そうですね、はい、今ここまでのゲームになっているというところで、なかなかこの有利なポイントというのは黎明1の方に多いと思うんですが、黎明3も食らいついていきたいところ。まあ、ダブルチームで行ってその後かいくぐって1対1の形を作って、ちょっと遠いところからのシュートは落ちました。ただリバウンドを取って再びここは粘りました。さあ2落ちます。ゴール下リバウンド決まりました。3対2です。さあコートライブからのシュートは外れます。2落ちます。どちらのボールになるか分かりませんでした。まだ黎明さんの選手には笑顔があります。そうですね、黎明さんの方はとにかくもう我慢強く離されないことですね、はい、まずはそうですね。2ポイント、どちらがリバウンドを取るか、黎明さんです。あーっと外に出そうというボールを強引に持ち取っていきました。黎明1、そうですね、ターンオーバーにはちょっとやっぱ気をつけたいですよね。そうですね、まあ、黎明さん選手が動いてボールを受けて外にもう一度出して、2決まりました。ました、ね、ライド内側ですかね。今のは1点になりましたね。1点ですね。3対3ですね。ただ黎明さんも食らいついてきますね。はい、この数的不利な状況でやっぱりできればリードをちょっとやっぱ取りたい最初の方で、そうですね、でとにかく4人いるチームの方に対してはやっぱプレッシャーをかけたいですよね。その点数でその目に分かる部分でプレッシャーをかけるとまた変わってくると思うので、はい、どうなんですか、まあ、そのプロのチームだとさすがに3人で戦わなきゃいけないことはないとは思うんですが、はい、そういう風な状況で4と3だったらやっぱり全然この疲労度は違ってくるでしょう。全然違います。もう本当3人でこの競技は僕もうしたくないです。なるほど、それだけそれぐらいやっぱきついと、はい、さあ2ポイント狙ってきますが、これちょっと長すぎました。あ、ただ自分で取りに来ましたね、はい、あっとジャンプボールしてしまいました。
互いボールへの執着、強い思いがあって、はい、ボールの取り合いになりました。4対3、1点を追いかける。うまくパスカット。ですからまだ元気で足の動くうちに黎明さんとしては流れをつかんで得点を積み重ねていきたいところですね。沼川さん、そうですね、こうこういうのが入ってくるのもやっぱ大事ですからね、はい、今のは2ポイント決まって5対4逆転しました。ドライブからのシュート落ちてまた2ポイント、落ちました。でもナイスリバウンドでリバウンド取ってますよね、はい、ナイスリバウンド取りました。逆に振って2ポイント、もう1本、惜しいですね。このリバウンドは黎明1です。白のユニフォームが黎明1、これは決まりました。いい回転のシュート、6対5、黎明1が再びリードを奪います。黎明3の2ポイント、落ちます。外に出す、2ポイントの打ち合いをかわしてフリーになった。さあもう一度これは手はうまく出していきました。やっぱ2点差がついてしまった時にちょっと頑張れるかっていうのが、これでやっぱ点数が離れてしまいましたからね、そうですね。ドライブが2つきました。7対5です。2ポイントで同点に追いつきたいところなんですが、さあ2ポイント、またリング。ただここをとにかく何度も打ち続けることなんですね。さあ決まりました、1点差になりました。ただうまくかわしても、これはラッキーでした、ね、はい、8対7。さあ打つか、2ポイントか、あっと迷ってるうちに一体ボールをかっさらわれて、そしてシュートを決められた。今のはちょっと不用意なところ、そうですね、シールからのシュートでした。アオバーはやっぱりちょっと減らしたいですよね。そうですね。さあゴールした、決まった、ね、9対8、ツーちょっと長かった。さあこれは、うん、アオボールですね。そうですね。さあここで8番銀の18番アウト、これができるのが黎明1のチームなんですよ ね。これはでも仕方ないので我慢するしかないですよね。黎明さんの、はい、決まった、いいシュート決まりました。10対9、逆転、点差、1点をリードした黎明さんです。2ポイント決まりました。黎明1も2ポイント狙ってきますが、これが落ちる。リバウンドを取ったのは黎明1、もう一度2ポイント狙ってくる、これも落ちる。自分でリバウンド拾って決めてくる。10対10、さあ2を入れ返すことはできませんでした。10対10、同点になりました。黎明1が再び攻めます。さあナイスパスですね、よく見てましたね。ただうまく体を当てていったんですが、シュート決めてきました。11対10、再びリードは黎明の1です。2ポイント、あ落ちる。ですからリングに当たった瞬間にどちらに跳ねるかというのもしっかり見ておかなければならないわけですね。あ、タイムアウト取れましたね。さあタイムアウトを取りました。さあちょうど時間が残り時間5分というところで、11対10、黎明1、黎明3の争い、ここまでまあ前半が終わったわけなんですが、はい、今川さん、この試合を見てどういうふうな印象を持ちますか？そうですね、どちらのチームも2ポイントを結構積極的に狙ってきてるのかなとは思いますね。でやっぱりこの3人のチームはどうしても多分試合が長くなってしまうと足が動かなくなる可能性があるので、はい、できれば得点重ねてノックアウトを狙いたいですよね。もう4人のチームは逆にディフェンスをもうちょっと頑張って、はい、でそこから自分たちのレイアップ1点を取りに行ったりっていうのも全然できると思うので、はい、そこに関してもうちょっとディフェンス頑張っているのかなとは思いますね。お互いファールは黎明さんに1つ、そして黎明1にはまだノーファールということで、はい、そのあたりのファールトラブルということは考えにくいので、まだ効果的なファールもこのあたりは必要になってきそうな感じですが、さあリバウンドの取り合いで黎明さんよく取りました。それで戻ってきて2ポイント打ちますが、落ちます。さあこれは黎明1が取りました。さあ攻め直します。黎明1外に出すフェイント、さあショットクロックがなくなってきたところで2ポイント打ちますが、オフェンスリバウンドは黎明1が取りました。うまくバウンドパスが決まりました。12対10、さあ2ポイント、うーん長かった。この2ポイントが入ってないときにどうオフェンスをするかっていうですね、やっぱり
かわす。これも我慢するしかないんですよね、はい、ここはしっかりついていきました。2短いで、このディフェンスリバウンドをやっぱ取りたいですね。そうですね、取りましたね、取りました。さあ英明さん、ボールを回すスクリーン来たんか。さあ2ポイントかわす、かわす、あーショットクロックが、ショットクロックがなくなった。いや今のはしっかりと黎明一が黎明さんの攻撃について人も入れ替わりながら、ね、しつこくしつこく食らいついてきましたね。そうですね、打とうという時に常に手を出しながら足を動かしながらということで、はい、しっかりとディフェンスマークついていました。さあ、あーいいドライブです ね、 そうですね。これでやっぱ3点空いてきた時に、はい、焦って外だけにならないようにすれば、こういうの で、ね、こういうのでついていけばいいと思うので、でね、はい、まだ時間もあるので、ドライブ入れられたのをもう一度入れ返したいい合わせですね。いや今のはいい合わせでした。背中からパス通していきました。14対11、また3点差になりました。しかしここはしぶとく今度は1点取り上げてきましたよね、はい、14対12、ここで2を混ぜてくる。ただゴール下しぶといところで、これだからディフェンスバンド取らないといけないんですよね。今のはちょっとなんかあの白の選手だけがゴール下にいましたね。数的優位を作られてスペースにいたのは黎明一の選手だけでした。そうですね、あの辺りでボックスアウトできて、とにかくしっかりとゴール下誰かが入らないといけないんですね。はい、さあ3点差です。これ以上黎明さんとしては離されたくないですね。残り時間は3分です。ここは粘り、あーっとちょっと、あーただうまくかわされてしまいました。ました、ね、この辺りがちょっと足が、ね、疲れてきたのか、ね、今一つのフェイントで簡単にかわされましたもんね、はい、16対12、4点差。初めてのファウルがありました。黎明1、黎明3、なんとかスーを決めて冷たいところなんですが手が出てきました。今のはいいブロックだ。そしてフリーの選手を作ってまたゴール下入ってきました。いい攻めですね。この右からのドライブ、はい、止められませんね。止められませんね。今ちゃんとコート広く使って攻めてたの で、 そうですね、もうディフェンスも追いつかない、ヘルプが追いつかないまんまで、はい、そうですね。そしてショットクロックバイオレーションです。もう一度黎明1、いやここのドライブもいいですね。黎明が、黎明1がですね、この着実にドライブ使って1点ずつを積み重ねてきてます ね、 そうですね、今田さん、はい、このいいスペースでやっぱりドライブできてるっていうのがすごくいいオフェンスにつながってると思います、はい、そうですね。スペースが空いたところをうまく切り込んできて、厳しい時間帯ではあるんですが、ナイスルーズですね、はい、そして2を狙ってくる、入った、20対12、あと1点でノックアウトというところまで来ました。さあ黎明3、黎明3は粘っていきたいところです。青の黎明3、さあ1人かわしてこのシュート、20対13、7点差、ゴール下決まった、21対13、黎明1が黎明3を下しました。同じ高校同士の対決になりました。まあ数的な優位、4人の黎明1の方がやはりゲームとしてはうまく、ね、はい、組み立ててくるかなと思ったんですが、やはりその通りで、はい、しかし黎明さんも素晴らしいところを何度か見せてくれましたよ ね、 ね、途中まですごいいいゲームだったんですけど惜しかったですよ ね、 そうですね。さあ西日本のエリア大会に進むのは黎明1ということになりました。はい、